コリブ川は、アイルランド西部のコリブ湖から、ゴールウェイを貫いて、ゴールウェイ湾岸クラダへ流れる河川である。流路延長6キロメートル流域面積3138平方キロメートル推定2 9ル数日間の雨の後には一層力強くなり、地元のホワイトウォーターカヤックをたしなむ人々に人気である。オブライアン橋で、 大きな定常波をカヤックしている男性コリブ川は、アイルランドで最も短い川の一つだが、平均の長期流量は104.8立方メートル S であり、アイルランドで2番目に大きい川で、シャノン川を上回っている。アイルランド語での川の名称、アンナ・ギャリバは、ゴールウェイ川と翻訳される。アイルランド語では、アン・ガイーブと呼ばれることもあり、アンナ・コライブと誤って呼ばれることもある。 この名称に関係する伝説では、この川で溺れたフィルボルグ狩猟の娘、ガイリーブにちなむという。この単語は、石の多い様を意味する。コリブ川がある、ゴールウェイの町の名がアイルランド語の、ガリブ、外国人のつまり、外国人の町に由来するというのは、ゲイリーブの名が初めに川に使われ、後に、町の名になったという通説は誤りである。実際は、後にゴールウェイとなった、 居留地へ初めに与えられた名は、どんぶんなガ入りベであり、ゴールウェイの端にある砦を意味している。川の名が町に使われ、それが都市へ成長し、1570年頃以降、ゴールウェイは州の名称にもなった。また、町の産業開発に大いに貢献し、イギリスのロンドンの前に水力発電を開発することができた。水力の高さでは、 川に沿って建設された水路とそれに付随する掘削であるエグリントン運河から20を超える水車が動作していた。水力の高さで川とそれに付随する掘削であるエグリントン運河で構築された水路から20を超える水車が作動していた。エグリントン運河は19世紀半ばにカラコ、コリブコ、マスクコの排水と公開計画の一環として建設された。運河は 1> 約1 2トルの長さで、海の水門、大きな盆地、パーカボアの2番目の水門、5つの旋回橋がある。依然と水中にあるが、旋回橋は固定橋に置き換えられた。航海した最後の船は、ギーネスの評議員からゴールウェイのホテル経営者であるフランクベイリーに売却された90フィートのモーターヨット、アモニーだった。ラフコーブは、ロホコリブの英語型で、 この語自体は、ロッホのオブスイアンの名りで、フィルボルグの州長の名にちなむ。プトレマイオスの地理学は、おそらくコリブ川を指す、ウプシロンシグマベータアルファーと呼ばれる川を描写していた。フライアックスク湖の南端からサーモン席に流れる川の一部は、コリブ上流として知られている。席も、蒸気の公開計画の間に建設された一元の関門である。 もともとは石と材木で建てられていたが、現在はこれらの石門が2つだけ残っており、洪水地にのみ開かれる。上の写真に示すように、残りは14の構成の石門に置き換えられている。コリブ湖を離れる主な水路はフライヤーズカット、またはフライヤーズリバーと呼ばれている。これは非常に初期の運河工学の結果である。1178年。 クラレガルウェイ修道院の修道士たちは、川に入るのに西に行く必要があった、長い回り道に疲れていたため、面倒のブレークに人工的な切り口を作る許可を求めた。これがやがて川の主要路となり、その後拡大された。サーモン関からゴールウェイを通って、ゴールウェイ湾に流れる川の部分は、コリブカ流として知られている。サーモン関橋、ウィリアム・オブライエン教。 ウルフトン橋の三つの橋が下流を渡る。コリブ下流の唯一の支流は、ホワイトウォーターカヤックでシットシュートとして知られている、スラズナグケイジレインと、川へのアクセスポイントであり、ニューカッスルを流れる小川、アイルランド国立大学ゴールウェイ校の敷地を流れ、フィッシュゲートとして知られている大関のすぐ下流に、流れ込む。ニューグの公式出版物である、コイスコライブは、コリブにちなんで名付けられた。 以下の四つの橋がゴールウェイのコリブにかかっている。ありがとうございます。